雪に閉ざされている栗子峠。人を遠ざけるトンネルに自然のオブジェが作られました。いくつも立ち並ぶ氷柱はまるで氷の神殿です。この時期の栗子峠は積雪が2メートル以上。国道13号から出発し氷柱を目指すのは福島市飯坂町にある飯坂サポーターズクラブの佐藤光平さんです。あ、こんな素敵なところがあるならぜひ皆さんにこう知っていただきたいなと思って、まあ、ツアー化をこう進めてきたというところです。飯坂サポーターズクラブはさまざまな活動を通して地元の魅力を発信している団体。その一つが氷柱ツアーです。ここに軽トラックが2台埋もれているの分かります。ボランティアの方々が草木の伐採用に作業用に使っているトラックなので、まあ、雪深いということで分かりやすいかなという。険しい雪道を歩いた先にある絶景。標高が上がるとさらに厳しい寒さが襲いかかります。これ道なんです。ちょっと雪に埋もれちゃってだいぶ分かりづらいですけど、要はここの平らな部分が向こうからずっと続いてきて、ここがいわゆる万世大路です。万世大路、明治期に作られた福島と山形を結ぶ旧道です。しかし現在その道からは人の足音が消えました。歩くこと1時間半。目的地はその道の先にありました。昭和9年に建設された二つ小屋隧道。暗闇の中に神秘的な風景が広がりました。天井の割れ目から滴り落ちた水滴が厳しい冷え込みで凍り、巨大な氷柱を生み出しました。自然の力は時として人間の想像をはるかに超えた美の世界を作り出します。近年では一番大きくできたんじゃないかなと思います。年末からの雪の影響と気温が低くなったことが構想して、これだと大きな氷柱ができました。飯坂サポーターズクラブでは冬の期間、氷柱体験ツアーを楽しむことができます。